はい、こんにちは、こんばんは、白銀のハトです。今回は魔法使いの夜コラボを全力で周回したということで、それの結果をね、皆様に発表していこうかなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。ということでね、早速まあ見ていくんですが、まあ今回ね、自分90プラプラを永遠と周回しておりました。で、こちらの画像をご覧ください。残り14日と書いているんですが、自分が卵と小金を集めようと思ったタイミング、まあほぼほぼ初期ぐらいかな、ここからだいたいスタートしてるという感じです。で、結果どれぐらい集まったかっていうと、これぐらい集めました。はい、というので、卵が、18個ぐらいから600個、そして小金が、175個から1939個まで、全力でもう周回しまくったという感じです。いやー、マジでね、大変だった、すごかった、俺頑張ってるなーって途中ぐらいから思いつつ、ボックスイベント並みに周回しているんじゃないかっていうぐらいにがっつり周回しておりました。で、まあいろいろなサーバントもね、絆10になりました。まあ多分今喋ってる間にね、絆10になったサーバントみたいな感じで画像ポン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 って上がっていくんですが、もうこれぐらいのサーバントが絆6から10になったりとか、9から10になったりとか、いろいろなパターンで量産されていったという感じになっております。で、本当にね、今回のイベントね、めちゃくちゃ美味しかった、うますぎた。もう石割っても今回のイベントは絶対回るべきだろうっていうぐらいに、もう全力で周回して全力でこのイベントを楽しんだという感じです。で、こんだけ素材集めて、ハトさん頑張ったな、そんだけ集めて集めすぎやろって思う方いるかもしれないんですが、白銀のハト、これアペンドスキルを開けるためにガンガン周回していたんですけど、自分、はい、こちらの画像をちょっと見てもらったらわかるかなと思うんですが、白銀のハト、今アペンドを全部あげようと思うと、卵が777個いるということで、600個集めたんですが、まだ足りません。はい、全然足りてないです。っていうのと、小金、見てもらったらわかるんですが、3117必要ということで、まだ1000個足りておりません。怖いですね。このゲーム本当にね、意味わかんないよねって思う。で、まあスキル上げだった場合、こんだけあればね、まあ十分っちゃ十分なんですが、まあアペンドとかいろいろ考えていく、あとクラススコアのやつね、数えてないんだけど、クラススコアとかを数えるとまたこれに追加されていくっていう話になるんで、ちょっとね、今後もまあがっつりとね、また周回していけたらいいなと思っております。で、これを集めるのにどれぐらい、まあ石回したか、まあ石使ったかっていう話なんですが、まず絆石で90個石入手しました。 30×3 で90個ぐらいかな。で、それと同時に絆が上がってるキャラクターがちらほらいたんで、多分合計110ぐらいは、まあ絆関連でなんとか持ち返してというより、うまいこと使ってやってるという感じです。で、それプラス1万円分の課金かな、1回で FGO って160個ぐらい入手することが石できるんですが、10個残ってるんで150個ぐらいかなってことを考えると、だいたい200、300いくかいかないかぐらい、ガンガン石食べていたので、先週近くは今回のイベントをがっつりと周回したんじゃないかなと思っております。あ、ただそうか、怪異クエストとかも自分周回してたから、90プラプラに使った石で言うと多分300個いってないかもしれない。ちょっとそこだけ補足入れておきますっていうぐらいかな。で、まあこっからね、ちょっとスキル上げとかをしてね、どれぐらいのスピードでね、素材が消えていくのかっていうのをね、見てもらえたらいいかなと思うんですが、確か俺の記憶が正しければ、自分のおしさば小金使う子結構いた気がするのよねっていうのがあるんだけど、どうだったっけな。あ、この子別にあげていいや。アリスはついでにあげておきます。なんでここで止まってたんだろう、なんでここで止まってるんだろう。ちょっとここはね、 QP 消費のためにちょっとさせてもらいました。で、ここてっくいだわ。もうね、使う素材とかで言うとね、だいたいね偏ってるんでね、
あーやだ、いろいろとねスキル上げしていこうってなった時に、またこのサーバンとかまたこのサーバンとかっていうのがあったりとかするんですが、誰が小金作ってたっけなあ。卵ですね。卵はもうガンガン使っちゃっていいです。消していきましょう。でどこだろうな、ここら辺多分スカラベなんですよ。うん、ライダーってスカラベ結構使ったりとかするんで、ここは放置していくんですが、あ、ここも卵ですね。本当にもう卵がいっちゃんやばいねん本当に。だってさ、これでさ、わかる？もう卵めっちゃ減ってってるんですよ。どれぐらい減ってってるかっていうと、もう50個ぐらい使ったよねっていう感じなんだよね。もう意味がわからん、なんでそんなに卵使うんだいっていうのをね、本当に疑問に思いながらねこのゲームやってます。でこの子たちスカラベ使ってくね。スカラベもいつか素材できてください、お願いします。というので卵が600個貯めたって言ったんですが、もう50個消えました。うわうわ、もう50個消えたんですよ、ここで卵が。早いね、1分も経ってないと思うよ多分。探してる時間でちょっとね時間食ってると思うんですが、もうすごいスピードで消えていくんでね、怖いなーと思ってやっております。あ、そういえばそういった意味ではあれだな、ちょっとスキル上げで、俺の記憶が正しければカリオストロさん卵使うはずなんで、おい36個使っていく。はい、ここもね消えていくと。あ、君この後黄金じゃなくて金の釜使うのね。はい、また私はフリークエストに組む期間になったら戻ろうかなと思います。で置いといて、アペンドどこぐらいまで見たっけな、まあいろいろと見ていったんですが、ここら辺まで見たかな。来たですよ、来たですよっていう日本語変だけど黄金ですね。72個です。あー消えていくぞ、ジャックちゃんとか。そうなんだよ、216なんだよね、ここえぐくない？本当に216だよ。俺が頑張ってさ200個集めるのにさ、めっちゃ時間かかってるのに、ほらもう消えちゃうのよ、全てが消えるのよ。もう意味がわからん。ここも 216？ やばいだろ、アホなの？本当にアホなのって思い始めてきた。だってさ、見てみ、見て、みんな見て、さっき1900あったはずなんよ、1500なんだよ。え、ちょっと何言ってるかわかんないなっていうぐらいにね、心が苦しいですそんなんだったらアンさんスキル上げするなっていう話になるけど、ほらすごくない？杭がさ54個必要でさ、小金72個持っていくんですよ。でこれが昔のサーバントに結構多いプラス、今のサーバントもね、小金食べていくんですよ。意味がわからないよね。どうしてうまいこと、その素材のね、数とかを調整できないんだって言いたくなるぐらいに、やばいよね。あ、君、卵45個か。45個か。ああ、すごいね。ああ、このスキル上げだけで。QP も減らしつつ、卵もすごいいい感じにね消えていくということで、皆さん本当にスキル上げする上では大変です大変です。大変ですっていう言葉で終わらせていいのか全くもって僕はわからないと思うんですが、もしねここら辺のサーバントスキル上げしていこうというならば、これぐらいの覚悟は必要になるので、皆さんご注意ください。俺はもうお腹が痛いです。こんだけせっせせっせ頑張って貯めたやつをね、こんなスピードで食べていくサーバントたち、意味がわからんぞという。怖いね、これもうちょっとあれかもね、そのことを考えると、すぐ素材集めてからスキル上げこんな感じですみたいなんで、もうちょっとポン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 テンポよくいくっていうのも良かったかもしれないね。あ、卵ですね、使っていきましょう。で正直まあアペンドのめったい話するんですけど、スキル上げしようってなった時に別にやらないでいいです。はい、このアペンドの NP20% チャージですね、それさえ開けておけば、正直ここら辺のスキルね開ける必要っていうのは全く持ってないので、まあ本当にやることがなくなったがゆえに、ハトさんは趣味程度でアペンドスキルを開けているんだな
と思ってもらえればいいかなと思います。で実際ね、本当にスキル上げといろいろやってってるんですけど、まあやることの話をするともうないんですよ、ほぼほぼ。おお、来るね、60個結構来るね。まあやることって言ったら、本当に今スキル上げするよりもアペンド上げるのが優先だよねっていう形になっているので、はい、自分はとりあえずね、全サーバントアペンドマックスになるまで、まあ今後周回をポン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 続けていけたらいいなと思っております。やったら、すごいね、すごいね、本当に星4サーバントでもね使っていくんですよ。言葉が出なくなってきた、言葉が出なくなってきて、鼻で笑うことしかできなくなってきてるんだけど、本当にね、スキル上げ、アペンド上げ、全サーバントアペンド上げようってなると地獄なので、皆さんご注意ください。で今糸玉がね、自分全然足りてないんで、後々また糸玉を集めに行く作業に入ります。まあ、糸玉はねまだ多分集めやすいっちゃ集めやすいんで、今回の90プラは100個を目標にちょっとずつね、ちょっとでもいいんで集めていけたらいいなと思っております。やべえ、1000個の小金が皆さんなくなりました。はい、なんかそんなにスキル上げしてるように見えないかもしれませんが、なんということでしょう、消えました。早いですね、儚いですね、しんどいですね。というので、おお、心がダメージを負ってくるっていうのと、糸玉で止まってる率高いな、俺結構止まってる率高いね。ちょっと後々頑張って裏でまた糸玉集めます。まあ1000個集めるのはさすがにしんどいので、まあ程よく頑張っていけたらいいなという感じです。いやけど小金減るね、本当にすごい減るね。怖いもん、こんだけね、ポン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 減っていかれるとね、メンタルが、心が、やられてしまうんで、嫌だなーって思ってるんですけど、なんか、産毛余ってたんで、上げていきましょう。ついでに上げておこう。で、思ったよりね、ここ最近ちょっと鏡がね、なくなってきてるんでね、鏡どっかで集めないとなーって思ってる。まあ、ある意味、ちゃんとアペンド開けてるから鏡がなくなってるということで、いいことだとは思うんですが、まあけど鏡よりもね、もっと他に欲しい素材っていうのがいっぱいあったりするので、まあそこら辺は頑張って集めていけたらいいなと思います。というので、とりあえずね、アペンド上げ、星3以下はね基本全部アペンド開けれてるんで、まあここを置いといた上で、どれぐらい素材使ったんだろうな、まあところどころちょっと使ってないやつもあるんですが、ああ卵の消費はまあ100ぐらいで抑えられてるから、まあギリギリセーフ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 、こんだけあればスキル上げ、次のサーバント来たとしてもなんとかなる。で小金、1000オーバー消えてしまったということで、怖いですね。216族が来ると今後地獄を見る可能性っていうのがあるので、うん、ちょっとでもいいからまた周回しておきます、裏で。はい、以上ということで、今回90プラプラがっつり周回して、がっつり素材を使ってきたんですが、こんな感じとなっております。糸玉を集めるとまた小金が消えてしまうので、うん、頑張って今後も周回していくので、皆さん生放送とかでグダグダとコメントしながら一緒に周回していきましょう。では最後まで見てくださった皆さん、ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それじゃあバイバイ。Oh,